地方になっとる。前回のとはパート16だね。16でした。これはパート17ですね。これもまた動画終わる頃に合わせてんだろうな。パート17です。パート17。現在パート17をやっておりますね。15とか言うと頭のおかしなこと言ってた。パート17やっていきます。アザラシです。シェンムードリキャス実況、シェンムーでございますね。まず公衆電話を探して今街の中を徘徊しておるところでますね。賃貸人という人に連絡を取ろうと思って公衆電話を探しております。大通りの方のどこかにね、公衆電話があるらしいのでね、それを探していこうっていう気持ちでねやっておいております。まあなかなかね、公衆電話一つ取ってもね、なかなか街の中で公衆電話を探すの難しい。ごめん急いでるから。そうですか。この人たちも中国の人じゃなかったっけ。聞きゃよかったな、知ったバーとかでな。大通りに公衆電話があるって、もう最近は公衆電話も見かけないけどね、公衆電話もね。もう駅とか行ったらあるよな。駅とか行きゃな。もう公衆電話じゃなくて家に帰って電話かけりゃいいんじゃないかって、そういう気持ちもするけどね、多少ね。え？ないけど、大通りってこうだよな。お、中村がいる。しかし田島がいない。田島にはよく会うんだけど、中島は見かけねえな。中島じゃねえ、中島じゃねえ。田島、中村田島。はずきくん。公衆電話どこにあるか知らないか。この辺に公衆電話。公衆電話の場所聞いた。多分。私覚えてない。覚えてない。そうか。役に立たないな。何してたんだ。何したの。考え事。明日もさ。そうか。じゃあ。またね。タムさん。タムさん。おっす。おっす。ここから一番近い公衆電話は。すぐそこだよ。ハルバーさんのとこ。ハルバーさんのとこ。そうか。それともうちの使うか。奥にあるぜ。確かに。いや、いいよ。今のヒントなの。ああ。タバコ屋の前。タバコ屋の前まで行きましょうか。前の動画でくしゃみしそうだったから、動画切ったはずなのに、くしゃみするの忘れてた。そして今くしゃみをしてる。すいません。すいません。ああ、りょうちゃん。りょうちゃん、初めてこの最近のし。電話を借りていいですか。え、ああ、どうぞどうぞ。借りなくちゃ。私のことは気にしないで。人の電話聞くほど私は野暮じゃないよ。電話かけるのに許可がいるのかみたいなところある。ガチャ。046861046861。5 6 4 7 5 6 4 7。もしもし。もしもし。母なる血。ああ、こんなんあった。母なる血。お、いや迷ってたら母なる血。ああ、行くことが必要なのか。我が友じゃねえか。10円無駄にした。母なる血、我が友だよな。ああ、そうそうそう、9つの竜かなと思ったけど、父なる天から始まった時だもんな。そうそう、これは記憶に残っとるわ。そしたらやっぱり0468だっけ。046861046861。04。いや、やっぱ面白いよ、シェンムー。こういうギミックが。ね。竜が如くにはなかったな、こういう感じの。いや、まどろっこしいもんな。めちゃくちゃまどろっこしい。この電話番号わざとこのギコギコして入れて、
やっとかかったと思ったら暗号言えっつって、それちょっと多少パニックって何だったかなって考えてるうちにバシッと切られるんだから、ね、48かな。このまどろっこしさがね魅力ですね。こらえ性のないキッズにはもうこんなもん無理ですわ。こんな途中で投げるわいやまあそれはもうキッズバカにしすぎだな。残ったね。もしもし、父なるって。おっと、この違うパターン。9つの竜、9つの竜、母なる血、我が友、我が友。ほらよくできた。第八倉庫だ。第八倉庫しまってね。お前誰だ。あのそちらは陳さんという方のお宅じゃ。手紙をもらったんですが。あ、無事。第八倉庫だ。第八倉庫か。今のがヒント。タバコ屋のばあさんの店閉めたから。閉店ガラガラ。閉店ガラガラ。閉店ガラガラ時間ですね。閉店ガラガラ時間に差し掛かってる。中村そこで何やってんだ、おい。おい中村。おい中村。第八層。誰に聞きゃいいんだろう、第八層のこと。倉庫に詳しそう。栗田さん。よう、あんたか。第八倉庫って知りませんか。一応。第八倉庫。知らねえな。その倉庫がどうかしたのか。いえ。あの、珍しいフライトジャケットが入ったんだ。この辺じゃうちしか扱ってねえぜ。すいません、急ぐので。あの、ドッグタグって兵士の身分証明みてえなもんだけど。興味ねえか。すいません。ないです。第八倉庫。トム。Hey, Ryo! どうだい、調子は。 Very fine, ね。 Ryo! いや、ま、第八倉庫。ゆり子さん。ゆり子さん。あら、りょうくん。ちょっと聞きたいことが。あ、これから急ぎ、また。そうです。取り付く島もね。これはなんかイベント発生じゃなくて、時間が来ちゃっただけだよな。うん、夜の帳が落ちていくっていう。帳ってなんだよ実体っていう。7時過ぎるとこうやって夜モードにチェンジしていくんですね。すいません。何でしょうか。今あんまり時間ないんだけど。あの、ごめんなさい、また後にしてください。あっちでさ、こういう風に人に話しかけられないよな、はい、歩いてる人とか。すごい困ってたよ。それぐらいのコミュ力欲しいよな。りょうさんコミュ力ないように見えて、こうやってあの知らない人にもどんどん話しかけられるのすごいと思う。すいません。おや、あの、だまだもうばあさんボケが進行してる。あの、まい、うちののぞりょうくんのこ。そうですか。心配かけてる。あの、ごはのぞりょうくんがりょう。そうですか。あ、そう。ああ、そう。今日も何もな起こらねえな、こりゃな。また早めに帰りましょう。第八倉庫について聞ける人がわかる。よう、第八倉庫って知りませんか。倉庫、第八。ああ、聞いたことないな。この第八倉庫なんてヒントでさ。でも、なんで倉庫。取り付けるわけねえよな。第八倉庫は。いや、俺は知らないな。ま、わかりました。それじゃあ。この人たちってそうじゃない？この人たち。ヤクザ屋さんにガラガラ。お邪魔します。ヤクザ屋さんならわかりそうな気がするね。第八倉庫。陳大人っていう人がいそうな第八倉庫ってところを教えてください。いや、怖くて足踏み入れれんけどな、こんなの。しかもただ聞くだけに、なんか用事があるわけでもね。話聞きたいだけで。すいません。ち、うっせぇな。ちょっと。うっせぇ、ごちゃ。うん、ありがとう。全然ありがとう。
っちゃう。あのちょっと聞きたいんですけど。そんなことよりリーサ、何を焦ってるのか知らねえが、人生読み誤るん、はい、俺に言えるのはしょっちゅう読み間違えてるから、ね、いいかな。ああ、なんで第八倉庫一応聞けるのかよ。何の第八倉庫だ。何の第八倉庫だよ。それはそれはそれじゃ分かるわけねえだろ。正論。じゃあいいや、このヒントでたどり着けると思ってるところがすげえ。聞きたいことがあるんだ。第八倉庫が悪いが、トシキに聞いてみな。何かわかるかも。わかったよ。トシキも聞いたぞ。オヤムさん、すいません。態度悪いな。第八倉庫って知りませんか。足を抜けちゃダメですよ。第八倉庫？なんか事件。ええ。うちの若い。わかりました。トシキ、トシキさん、教えてください。あれ？Aボタンが出ない。聞けねえな。聞きたいの。あの第八悪い知らそうで、あれこいつ聞きたいんだけど、あっ、けどいいかな。第八倉庫が何の第八、何の第八、それそうか、もう一回ダメだ、何もね。実際問題さ、第八倉庫ってヒントだけでたどり着けると思ってるところがちょっと頭おかしいよな、この葉月亮のさ。でも電話番号からさ、あれと住所絞り込めたりするじゃないの。タウンワークとか調べてさ、タウンワークじゃねえ、タウンページ。今タウンページって多分ないと思うけどな。あの昔はどこの家にもタウンページというものがありました。黄色くてね。なんかタウンページで調べるような気がしてきた。午後8時10分、1分帰ろう。ダッシュで帰ろう。タウンページで調べるような記憶がしてきた。なんかそんな風なイベントがあったような気がするぞ。記憶だけを頼りにやってるな。本当に昔の、本当に昔の記憶を、かすかな記憶をたどり寄せながら蘇る脳細胞って感じだな。あら、近藤さん、第八倉庫ってさあ、この辺に。そうですか。第八倉庫って名前の倉庫だもんな。倉庫がいっぱいあるところの中の第八倉庫って言ったって。この人、三島さん。あら、りょうちゃん。第八さあ、そうです。誰もが知らないって言うわ。誰もが知らないって言うわ。一番いいのはもう一回電話かけることだよな。もう一回電話かけて、第八倉庫ってどこなんですかねって言ったら、ガチャンガチャンってなるんだけど、もう一回の手紙の内容が何書いてあったのかをさ、ちゃんと教えたら、通してくれるかもしれないけどね。そんな気もするけども。猫な。ページ抜けてる。抜けて電話しただけだけどな。あんなに抜けなくていいのにね。電話してもらったヒントが1ページ空いてしまうっていうヒントもあるだけ。今日も2食ぐらい与えてる。よかった、腹減ってたんだな。じゃあ行こう。うん、これほら、バイト屋のところで手紙に、バイト屋ね、タバコ屋のところで電話かけろっていうヒントが出てきて、電話をかけてもらったヒントで、ここ1ページ丸々開くんだもんね。そんなことってあるかい。開きすぎなんだよ、間が。まあ、第八倉庫に行きましょう。なんかあの間とかにあったのかな。小さいイベントが、つまりメモされるべき会話とかがスキップされちゃったってことだからな。まあメモ埋め率とか別に大事なあれではないんだろうけども。さあ戻ってまいりました。多分ね、多分
電話の下のところにあるタウンページで調べるような気がする。俺の記憶が確かなら電話番号。ここじゃない？違った。これでしょ、これ当たり当たりだ。6161あった。61網浜町か。網浜町か。そこで。もしもし。もしもし。葉月くん。お。原崎か。どうした？おっていうリアクションをしてるけど。ちょっと話したいことがあるの。実はこのサブイベントを見てた。のぞみの告白ってのがあるらしい。桜ヶ丘公園で。天候に合って出るところのイベントが発生する。わかった。桜ヶ丘公園どこそこ。しかも今から行くの。8時55分なんですけど。あ、もう行っちゃってた。葉月くん。原崎、うん、どうしたんだ。呼び出したりしてごめん。いいんだ。いいんだ。二人きりで話したかったの。積極的ですね。でも葉月くんが大変な時に言っていいものかどうかって。お、大事な話か。大事な話か。ええ、私にとっては少し話す時間ある。てか寒くないですか。ああ、寒くないですか。下あまりゆっくりはできない。わかった。スカートで。私ね、もう少し葉月くんが落ち着いてから打ち明けようと思ってたんだけど、うん、一人で胸にじっとしまってるのはもう耐えられなくて苦しくて。ふらっと歩いて椅子に座る。ごめんなさい。素晴らしい原崎動きをしている。私、葉月くんのことが今言わないとなんだか永久に言いそびれてしまうような気がして。スルメイカ。何かそういうやつかあったのか。何かあったのか。昨日の夜、カナダの母から電話があったの。カナダの母。父がどうしても私を呼び戻せって言い出して。あらあら。帰るのか、すぐに。帰るのか、すぐに。わからない。わからない。でも葉月くんに私の気持ち伝えないまま帰れない。帰るっていうか、それ帰るっていうか、分かってた。行くっていうんじゃないの。でも今の俺にはどう答えていいかわからない。ユウたち付き合っちゃいなよ。後でいいから葉月くんの気持ち聞かせて。わかった。どうでもいいんだろうな、葉月涼に対して。引き止めてごめんなさい。原崎の存在はもっと感動していいと思うんだが。黙ってカナダに帰るなよ。黙って帰るなよ。帰るなよ。じゃあこういうクールさが持てるのかもしれんな。肝に銘じよう。クールさが持てるのかもしれん。いや、送ってけよせめて。家近いんかどうか知らんけどさ、暗いから。帰宅11時30分。ずいぶん外で油売ってたんだな。ずいぶん油売ってたんだな。あらあら、時間が。よし、じゃあここまでにしましょう。パート17でしたっけ。パート17、ここまでにしましょう。ほな次のパート18でね、次網浜町ってところに行くことになると思います。なると思いますんで、んです。はい、パート18でまたお会いしましょう。ということで、セーブ長えな。お会いしましょう。ほんなまた。